今日も焚き火でご飯。あれ完成。今日は卵かけご飯。今日は焦げ目もなくうまく炊けました。イカバター醤油焼き、ネギたっぷり味噌汁インスタント、ホッケを焼きました。プラムと桃は自家製です。卵かけご飯お腹が鳴りました。